いろいろ振り返る。どんな年になるかはわからないけど、一つ一つの出会いを大切にしていきたい。綺麗な朝日を見ているとつい本音が、今まで出会ってくれた皆さん、これから出会うであろう皆さん、こんな僕ですが、よろしくお願いいたします。キャンプには